任せて。ねえ、今ねえ、聞こえた？ランジュのお腹の音聞こえた？めちゃくちゃ久しぶりにクーって言ったんだけど、感動した。やばい。超久しぶりに自分のお腹の音聞こえた。聞こえた？感動したんだけど。聞こえた？恥ずかしい。感動したけどちょっと恥ずかしい。チャンネル登録よろしくねー。